で言ってんじゃねえよ。ああ。なんなら今からあんたの一番大事な人間を殺してやろうか。今あんたが言ったことがどれほど正確か実感できるぜ。あ、そうしてもらっておけるほど相棒には一人も存在されない。もうみんな殺されて